私綺麗。綺麗なんじゃね。これでも。ねえ、これでも綺麗。ごめん、君みたいな綺麗な人を生まれて初めて見たからつい。はあ、よく見て、こんな口をしているのに綺麗だって言うの。ほらよく見なさいよ。口がねえ、怖いでしょ。チュチュチュでかい。俺口がでかい女大好きなんだよね。いや待って、でかいんじゃなくってパックリ裂けてるんだけど。こんな綺麗な顔で生まれてきてくれてありがとう。違うの、生まれつきじゃなくて整形してるの。俺好みに整形してくれたのもありがとう。整形が失敗してこうなっただけ。逆、大成功じゃん、おめでとう。あの普段は怖がられるから、その慣れてなくっておかしくなっちゃいそうな自分が怖いのだから、もうキスしないで。無理っしょ、だってずっとキスしてたいランキングナンバーワンな口だし。嘘でしょ。本当は私が怖くてそんな嘘を言ってごまかしているだけでしょ。マジだって。それじゃあ慣れよ、もっとキスして慣れちゃおう。綺麗だよ。そうなの、私綺麗なのか。マスクを取ったらみんな逃げちゃうから綺麗じゃないのかなって思ってたから。そんなの簡単じゃん。ほらマスク美人って多いじゃん。でもマスク取ったらそうでもない子がほとんどなわけだから、君が逆マスク美人すぎてびっくりして逃げただけだって。そういうことだったんだ。もっと自分に自信持っていいって。私綺麗だもんね。もう一回。私綺麗？疑問形じゃなくて。癖で。私綺麗。よくできました。ありがとう。てかいつもここで通る人に声かけてんの？週3くらいで、いつも夜中に。ダメだよ、綺麗なんだから自分を大事にしようぜ。大事に？だって立ちんぼってやつでしょ。聞いたことないんだけれど、それって私と同じジャンルの何か。立ちんぼのジャンルとか知らないし、俺が言うのもなんだけどさ、自分の価値を下げるようなことしちゃダメだって。綺麗なんだしさ、みんな逃げちゃうなら他の仕事しようぜ。仕事？私働いて大丈夫？接客業とか絶対無理なんだけど。何？また自信なくしてんの？綺麗だって言ってんじゃん。でもなんなら俺が客の店紹介しようか。絶対そっちの方が稼げるよ。どんな仕事？キャバ。キャバはしてる、絶対に無理だから。だから綺麗なんだから自信持っていいんだって。すぐにナンバーワンになれるから。でもキャバクラは無理だって。さっきの自信はどこ行っちゃったの？ごめんなさいして。いや、でもしなきゃもうキスしないよ。ごめんなさい。チュー。もう立ちんぼはしちゃダメだよ。でも道行く人に綺麗かどうか聞かないと、私がいる意味っていうかアイデンティティが失われるっていうか。おー、わかった。だったらはい、これ。名刺？俺にいつでも会えるし、
仲間もいるからさ、いくらでも綺麗か聞きに遊びに来ちゃって。ホストクラブ待ってるよ。じゃあね。ここに行けばいつも綺麗って言ってくれたり、いつもキスしてくれるのかな。でもお金、あ、よし、私ナンバーワンキャバ嬢。